今回の歌っちゃおは激闘開幕。のど自慢たちがしのぎを削る勝ち抜きバトル。最後まで残る歌うまは誰だ。愛してるフォーエバー。あー夢人よ、この世界が今日は心遊ばせあなたに届け。自慢の喉で真剣勝負第129回歌っちゃおガチ歌バトル開幕。歌好き4人による真剣勝負。今回は歌っちゃお最年少も登場します。果たして優勝するのは。トップバッターは新しいお箱で優勝を狙うヨーヨーさん。道行く。トップバッターは6年ぶりのリベンジを狙うヨーヨーさん。前回パワフルな歌声を披露するも優勝を逃してしまったヨーヨーさん。悔しさを胸に練習を積み重ねてきました。今までは私この間前の時も演歌だったんですけど、もう演歌じゃなしに歌謡曲の方、おとなしい曲の方で一生懸命練習してきて、演歌だったらもうはってはってこうちょ大きい声出したりしていろいろしよったんですけど、ヨーヨーちゃんを抑えて優しく歌いなさいと、先生もいろいろワンポイントアドバイスしてくださったりで、お友達が10人足らず出るんですけど、ヨーちゃん頑張ってなと皆さんがもう応援してくださってます。今回の勝負曲はガラッと変わって優しくしっとり系、進化した歌声で優勝を目指します。孫からもね頑張れよって今声援受けましたし、先生も昨日ね頑張れよって肩叩いてくれましたんで頑張ります。はい、ヨーヨーさんの新境地、歌うのはこの曲。さあ前回よりもパワーアップされての登場です。ヨーヨーさんご無沙汰しております。はい、ご無沙汰です。ヨーヨーさんというともう拳が効いてパンチが効いた歌声ということなんですが、はい、今回はもうガラッと変わった歌を歌ってくださるんですね。はい、なんでまた歌謡曲に。はい、ちょっとレッスンに通ってるところで今現在4年になるんです。それで82曲目の曲がこのずっと愛してるという曲で、歌ってるたびにいい曲になったので、それであれしました。もうじゃあ今は演歌よりもこの歌謡曲の方がご自身的にはしっくりこられてる感じですか。はい、はい、そうです。今82曲目っておっしゃられてたんですが、はい、もう相当な数をじゃあ練習積んでこられてるんですね。はい、ずっと頑張っておりますね。今回ですねご家族の方がですね優勝の便りをもうお家で待たれてると聞いておりますが、はい、どうでしょう。はい、今晩予約したからねって先ほど孫と娘たちみんな連絡来ました。頑張ります。もう優勝しかないですよね。はい、はいはい、しかも今回はなんとトップバッターで歌いたかったということなんですが、はい、はい、暫定1位を目指しました。一番目に歌うと絶対1位だから、はい、ということなんですが、はい、その1位を、はい、刺繍ね、し続けていただきたいと思います。はい、わかりました。続いては大好きな歌で青春を爆発させる藤本光雄さん。頑張るぞ。
てのエントリーは南高節愛炸裂藤本光雄さん。どうしてこんなにも南高節に惹かれているのか、これは歌が好きなんですよね。高節の声が綺麗ですからね、やっぱりずっと追いかけている感じで。そうですね、はい、歌声が大好きだから。気づいたら歌を口ずさんでしまうほど楽曲も大好きだそうです。でもどうして歌っちゃうのステージに。やはりですね、一度でいいから何分でもいいからスターになってみたいんですよね。スタート来ました。でしたら藤本さん、ぜひステージで輝いてください。ガツンと意気込みをお願いします。思いっきり歌います。頑張るぞ。藤本さんが選んだ南こうせつの楽曲は、青春時代はフォークソングだったということなんですが、藤本さんにとってどういうものでしたか。やはり南こうせつさんというのは私の憧れでありますし、ましてやお年に召されたにかかわらず、人生歩んでいる南こうせつさんの姿を僕も一緒に歩んでいきたいと思います。ああ、もうでもそれがもう若い頃からその思いを抱き続けられてるんですよね。はい、そうです。たくさんこう元気とかももらったんですか。かなりもらいました。はい。ね、今回ですね、その大好きな南こうせつさんの歌を歌ってくださるんですが、悩まれたんじゃないですか。どの歌にしようか。はい、かなり悩みました、ね。はい、その中で選ばれたのが名曲夢人よ。そうです。どんな思いで歌いたいなと思われますか。そうですね、やはり、昔からの憧れ南こうせつさんというのは、この夢人よから始まって夢人で終わるという人生を、この中の瞬間を僕が歌いたいという、この意気込みがありますので、ぜひ皆さん応援してください。いや、もう本当に熱い思いが伝わってまいりました。じゃあ長年の夢をですね、このステージで叶えていただけたらと思います。現在ですね、トップの得点 94.138 点、かなりの高得点なんですが、いかがでしょう。それぐらいの高得点は出せないんですけども、私自身の歌を歌います。続いては自分らしくお箱を熱唱、後藤和則さん。楽しく気持ち悪く歌おうと思ってますんで、はい、皆さん聞いてください。続いては本家の歌い方を完全再現、後藤和則さん。みんなにリクエストされるという今回の勝負曲、歌声も表情も動きもだいぶ仕上がっています。これは毎日歌い込んでいるのでは。歌はね、もうみんなと飲みに行った時ぐらいにたまに歌うぐらいで、昔はね、結構コロナの前はカラオケだけも行ってたような気がするんですけど、もっと若い時とか、最近はもうあんまり行かないですね。お酒なしで歌うのはとにかく久しぶり。カラオケ祭典も経験がありませんが、あんまりつけたことはないんで分からないんですけども、楽しく歌おうかなと思ってるんですけど、いや、もう何点でもいいです。思い切って歌えたら、楽しく歌えたらいいと思います。はい、楽しみながら全力勝負。後藤さんが歌い上げるのはこの曲。後藤さん、はい、爽やかでいらっしゃるのに、はい、今日はラブソングを気持ち悪く歌ってくださるんですか。はい、はい、気持ち悪く歌わせていただきます。どういうことでしょう。
まあ、聞いていただければ分かると思うんですけど、粘っちこく歌おうと思ってます。はい、粘いラブソングなんですね。はい、はい、と言いますと、やはりこの歌われてる本人、はい、川村隆一さんを意識して。そうですね、彼が僕のことを意識しているのか、僕が彼のことを意識しているのかちょっと分からないですけど、はい、そういう感じです。なるほど、なんとなくこう想像がつきました。はい、あの、まあ、相当甘いんだろうなと思います。甘くはないと思いますでもこの歌歌ってとリクエストたくさん受けるんですよね。はい、あのみんなのおもちゃだろうと思いますきっと。はい、じゃあもう聞く人を今日は本当に楽しませていただきたいと思います。はい、現在ですねトップの得点がすごいです。はい、94.138点、はい、すごいですね。はい、いかがでしょう。点数を気にせず自分らしく貫きたいと思います。はい、さあラストを飾ってくれるのは歌っちゃお最年少、練習を重ねた曲で優勝を狙う2位琥珀くん。はい、最後のエントリーは歌っちゃお史上最年少2位琥珀くん。この春小学生になったばかり、ちょっぴりシャイな琥珀くん、気になるカラオケの自己ベストは91点、とったけん91点、高得点です。めきめきと上達する琥珀くんの姿にお父さんは、なんとなく聴いてる曲を意外とスッと覚えて歌えるところですねがすごいなと思いますね。なんか車とかで流してて、なんかいつの間にか口ずさんで普通に同じ感じで歌ってるところはすごいなと思います。なんと曲自体を覚えるのも早いんだとか。これは将来も楽しみですね。琥珀くん、今日はどんなところに気をつけて歌いますか？大きな声。パプリカ、頑張るぞ。琥珀くんが大きな声で歌うのはこの曲。琥珀くん、小学1年生なんですよね。ものすごくこう堂々としてるなと思います。緊張はしてますか？ちょっとしてます？ちょっと緊張気味な気もするんですが、歌うとすごいんです。皆さん楽しみになさってください。学校はどうですか？何が楽しいですか？算数。算数好き、いいね。で、琥珀くんはですねボイストレーニングに通っています。どんな風に歌えるようになりたいなって思っていますか？うん、なんか誰かみたいに歌いたいなとか思いますか？トト。トト？トトというのはお父さんのことね、なんですよね。お父さんとね、いつもギターで歌ってるんだよね。さあ、今日はですね、何点出したいでしょうか？100。 100！ ぜひ100点出せるように思いっきり歌ってくださいね。個性あふれる歌声で皆さん楽しませてくださいました。本当にありがとうございました。さあ皆さん、これからどんな風に歌を楽しんでいきたいでしょうか？藤本さん、これからどんな風に歌を楽しんでいきたいでしょうか？はい、やはりですね、今まで以上に高瀬さんの歌を引き続き、歌って、まあ、車の中でも少しでも歌えたらいいなと思います。頑張ります。これからもじゃあ高瀬愛で満ち溢れてくださいね。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。後藤さん、
これからもみんなに気持ちを広がれるようにこの道を清めていきたいと思います。これからますますファンを増やしてください。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。琥珀くん、お父さんと練習、お父さんと一緒にこれからも練習しますか。これからもっともっといっぱい歌も覚えてまた歌いに来てね。ありがとうございました。ヨーヨーさん、これからどんな風に歌を楽しみたいでしょうか。はい、これから今日の成績を胸にますます点数取れるような感じで頑張って頑張って歌っていきたいと思います。ありがとうございました。楽しかったです。これからもその素敵な笑顔で、はい、もう歌い続けてください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、さあガチ歌勝ち抜きバトルでは出場してくださる方を募集しております。王者ヨーヨーさん、次の挑戦者はどなたでしょうか。はい、次の挑戦者はあなたです。皆さんのご応募お待ちしております。それでは次回の歌っちゃおうもお楽しみに。ヨーヨーさん、優勝おめでとうございます。ありがとうございました。やったな、やりました。カラオケ番組歌っちゃおでは出演者を募集しています。歌のジャンルは問いません。あなたの自慢の歌声をお聞かせください。ダムの精密採点で白熱の採点バトル。最後まで勝ち残り優勝するのは誰だ。応募は電話、メール、旧テレビのホームページまたはQR コードを読み込んで応募フォームよりご応募ください。次の出演者はあなたです。お待ちしています。